佐木池選手と武田選手互いに、まあ、今のところ全勝同士ということで、うん、ちょっと、ま、武田選手の未来デッキだけど、はい、オーガポー緑のメイン X が入っていることで鉄のイサハイ X などで戦っていくデッキなのかなというところで、佐木池選手は鋼ということで、まあ、今のトレンドでいうとオリジンDRが V スターである可能性が割と高いのかなと思ってはいますが、はい、まあ、どんな鋼ポケモンメインのデッキでもあり得るようなサイドの見た目ですね、はい、いやでも武田奈穂選手のね、はい、あの草エネルギー軸未来デッキっていうんですかね、うんうん、っていうのも面白いですけどね、またバリエーション豊富な、はいはい、面白い組み合わせが見られそうです。まあ、やっぱり変幻の仮面でオーガポン緑のメイン X が登場しましたから、はい、場に草エネルギーを用意するということは叶いやすくなったところで、はい、鉄のイサハイ X の奇襲が見られるかもしれません、うん、お願いします。さあ見ていきましょう、うん、輝く月光河がバトルはまずはサニーオリジンディアルが V 出てきましたね、はいはい、早速それがベンチに並べられました。仲良しポフィン立ち上がり非常に良くて、はい、最初の番に仲良しポフィンを使えると、まあ、ダンバルを2匹出すことができるじゃないですか、はい、で2回目の番にはもしかするとメタング2匹という状況から、はい、エネルギーをいっぱいつけられる可能性が出るんですね、はい、じゃあ今から出すダンバルから進化するメタングってどういうポケモンかっていうと、はい、特性メタルメーカーというものを持っています。番、はい、に1回山札上から4枚見たうちの基本鋼エネルギーを好きなだけポケモンにつけられる。好きなだけこれ1匹だとやっぱり4枚しか見れないから、はい、まあ、4枚とかはあんまつかないんですよ、まだだけど2匹立つと2匹で使うことで結構ね1回の場で4枚とかついちゃうんで、はい、そうですね、まあ、合計8枚見て、うん、はい、まああるでしょうからね、それなりにはあると思うんでね、はい、ネストボールを使います。じゃあ相当序盤1段目としてはいい形、うん、いや結構やっぱオリジナルが V スターのデッキは最初に並ぶか並ばないかで戦い方変わるんですよ、はい、で最初並ばなかったら少ないエネルギーのメタルブラストで詰めつつ準備をするんですけど、はい、最初並んだ時って V スターファースタークロノスを絡めて自分の番を追加しながらゴリ押しを効かすというか相手のポケモンをガツガツ倒すみたいなプレーがありえるんで、めちゃくちゃいい立ち上がり、もうパーフェクトな、はい、そうですね、パーフェクトだと思います。輝く月光河も強いし、さあそこに対して武田選手の番に変わりました。まあ、面白いデッキというコメントもありますが、はい、はい、で相手のバトル場が輝く月光河 HP130 というのがちょっと嫌なところで、まあミライドンのねアクセルピーク40ダメージをあの強化して戦っていく場合、はい、ダンバルとかだったら倒せるんですけど、はい、ちょっと輝く月光河倒れてくれないので、はい、まあ、うまくやるならオーガポン緑のメイン X をいっぱい出して、はい、手札の鉄のイサハイ X を出して、うん、ラピッドバーニアでオーガポンたちが場に用意してくれたエネルギーを自身に集めるという、はい、ことで攻撃に転ずることはあるかもしれません、うん、さあ緑の前特性を使っていきました。手札から基本草エネルギー1枚このポケモンにつけることができます。もう怪しい、はい、怪しいですね、まあ、自分のポケモンキャッチャー、コインは投げますけど、はい、表だったらね、グッズにしてボスの指令と同じような効果ですから。表で絵がついてる、はい、リアル前です、すみません、はい、オリジンディアルが V を倒すようなプレーもあり得るのか、はい、手張りします。で博士の研究使います、はい、ました。かなり手際よくカードを回していきます。ICV 改めてなんですけど、はい、ベンチからバトル版出たときに特性フロンティアロードで場のエネルギーを全部自分に集めることができます、はい、まあ、好きなだけ集められるんで、はい、で技がついてるエネルギーの数かける40なので、はい、まあ、結構集めると大ダメージが出せる、はい、今だとまあそうですね、相手が抵抗力が草なの、はい、草じゃ、まあ、ICV だと関係ないか、はい、6個つけば240で相手のオリジンディアルが V を倒せるという状況で、6個、まあ、大変なんですけど、まあ、オーガポンが出続けても6個は無理か、どうでしょう、ちょっとどういう工夫があるか分かんないですけど、まあまあ場には怪しい CV の突破はちょっと難しいような気もする、はい、一度このターンはただ前には出していますね、バトルバの、まあ、せめて攻撃はしたいですよね、うんうんうん、そのオーガポン緑のメイン X もう1匹出して、はい、場の草エネルギーを3個にまで高めて、はい、まあ、鉄のイサハイ X の技でプリズムエッジでちょっとでも弱らすっていうようなところは見たいかもしれません、はい、ちょっと首をかしげました武田選手、まあ、やっぱ相手が鋼ポケモンで草抵抗っていうのがやや響いていて、はい、
鉄の頭 EX を並べたりブーストエナジー未来をつけてダメージを上げてもマイナス30が30が大きいですね。さらにハードルを上げてくるということで、はい、テクノレーダーです。うん、鉄の頭 EX と鉄の包ですね、はい、鉄の包ハイパーブロワーという特性を持ってて、はい、まあ、ベンチから自身をトラッシュすることで相手にバトルポケモンの交代をさせるということができるんですけど、はい、まあ、サギッケ選手が何を出すかというと多分、まあ、オリジンデラが V が出てきちゃうだけなんで、はい、なんと思ってところですよね、はい、うん、その包みをベンチに出してバンが変わりました。サギイケ選手もすぐに進化メタング、はい、まあ、2回目の場にどれだけ進化させられるかっていうハードルがあるんで、はい、ここはサギイケ選手は、まあ、手札なんじゃもありますけど、使っていきますね、うん、博士の研究とこう2択、ね、あったんですけど、はい、ちょっと相手の動きも抑えるような形で堅実ですね。お互い6枚サイズの枚数分ですね、6枚です、手札に加えます。でメタング進化、オリジンデルが V スター進化というところを叶えられるとかなり強い、はい、進化しました、うん、V スターがいないか。1ターン目で各種が1枚エネルギーダンバロンを2匹出してすぐにメタングと、はい、うん、まあ、V スターが来ないようなパターンには見えますね、はい、うん、まあ、1個はメタルコーティングという技で、自分にエネルギーを貯めるというプランもあったりはするんですけど、はい、あとは、あ、はい、シャクル、うん、まあ、ダンバルとメタングが手札にあるので、はい、まあ、もっとメタングを増やすようなプランを取ってもいいし、ミュウ EX を出して、はい、少し山札を引こうとするような流れを作るのも、まあ、悪くはない、はい、けどこの番はちょっとバトルは突破できないかなという、はい、ダンバル出しました、うん、そして進化をしているメタングでメタルメーカー山札を上から4枚見て2つと2枚基本鋼エネルギー好きなだけつけることができますが、そしてもう一度それができると、あ、来ましたね、わ、4分の2、はい、これで結構オリジンデラガ V が時間断絶使ってもいいかなと思ってて、はい、まあ、時間断絶っていうのは下の技なんですけど、はい、あの180ダメージ、まあ、相手を倒せはしないですけど、はい、まあ、全然使っちゃってもいいなというラインに入ってて、というのも後ろにもう2個ついたじゃないですか、つきましたね、もし何かあってバトルボが突破されても、はい、まあ、カウンターできるような、まあ、形にはなったので、はい、時間断絶、時間断絶決めましたね、うん、180ダメージ。さあ番変わりました。かなりサギイケ選手はいい流れ、うん、やっぱメタング2匹使えると、ね、かなり強いですよ、はい、しかもちゃんと来ましたね、鋼エネルギーが、はい、大体15、6枚入ってたりすることありますから、デッキに鋼エネルギーが。なんで、まあ、バトルの序盤はよくつきますね、はい、ちょっと中盤以降から当たらなくなっていく、山札からやっぱ鋼エネルギー抜けていくんです、はい、そのタイミングですごい釣り竿とかをいっぱい使えるとかなりまたエネルギーの回復がしやすい、はい、循環をしていってと、はい、その積み、まあ、ここは輝く月光河が前に出ました。ポケモンキャッチャー、さあ今裏でした、うん、まあ、鉄の積みでもう一度輝く月光河が出てきたのが嫌だってことだと思うん で、はい、そうですね、ちょっとメタング狙う動きなのかなというのが見えますね。ス、はい、うん、してラピッドバーニアです。ノイエスハイエクス、バトルバーを下げて、そうです、ね、これがラピッドバーニアという特性で、はい、手札からベンチに出したら、うん、自分が直接バトルバーに出ていけるんですよ、はい、ノイエスハイエクスレーダー で場の草エネルギー、まあ、自分の場のエネルギーですね、はい、を自分に付け替えていけるので、まあ、これでプリズムエッジを使うためのエネルギーも貯められたと、はい、すぐに溜まってと、はい、知らないで。さあ一気にベンチを温めていきます、うん、お願いします、はい、鉄の頭 X は未来のポケモンが使う技のダメージをプラス20してくれるので、はい、特性でこれが2匹いるのでプラス40されてプリズムエッジ220出ます、はい、ただオリジンディアラガ V がね、はい、鋼抵抗ということで、はい、そうですね、マイナス30があるんですが、まあ、ただここは倒れないんですよね、倒れない、はい、あ、抵抗力が鋼、はい、これが強いっていう話なんですよね、このちょっと鉄の差発点では嫌だっていう、はい、でも武田選手はね、そこをちょっと見落としてしまったというところもあるようなので、はい、やや悔しい面持ち、ね、メタグに進化します、そういう程度使用します、はい、耐えましたオリジンディアルガ V、 さあサギイケ選手いいペースか、サギイケ選手はオリジンディアルガ V スターに進化するというところが一番大事ですかね、はい、まあ、サポートは持ってたと思うのでそれで引きに行って、はい、お願いします、これが逆にもし引けないとまだ全然武田選手にもチャンスは出てくるんですけど、はい、ミュー EX とポケギア 3.0 のトラッシュですね、うん、
もう博士の研究で大きく引きに行く、はい、さあ7枚引きました。ハイパーボールかオリジンデラがブイスター欲しいですよ、はい、リアルがブイスター、わあ一気にいった、いきますね、はい、はい、一応ね、手しさあこれでエネルギー5個になりまして、はい、ブイスターパワーの技スタークロノスが宣言可能になりました、はい、220ダメージ出しながら、はい、もう一回自分の番が始められちゃうという、はい、とんでもない技なんですけど、とんでもないですね、はいはい、しかも今のメタルメーカーでも2個エネルギーがついて、はい、ちゃんと引いてますね。もしバトルバがやられても、はい、次のオリジンデラガブイスターも、はい、メタルブラストが大ダメージになっていくと、はい、ここも4分の2で来ると、はいはい、どれだけ重ねていくんだ。まあ、もう5をつければ240出せて、はい、まあ、6つくと280なんで、はい、まあ、武田選手のデッキに入っているポケモンはほぼ倒せる、はい、もうここら辺から正直エネルギーつけなくてもいいぐらいの、うん、もう十分というぐらいのオリジンリアルガブイスター、はい、まあ、バトルバーベンチも含めてこれだけ潤沢に、うん、はい、エネルギーがついています。まあ、なんていうかこの無双感ですよね、はい、エネルギーをたくさん蓄えて自分の番も増やして、うん、ゴリゴリと攻めて、はい、もう手に負えないだろうっていう、はい、そしてスタークロスと、はい、大技ですよこれ。サイドを2枚取ってそしてもう1回自分の番が始まる。武田選手がバトル場に出した鉄の頭 X ももうターゲットですから、はい、これちょっと上の、ね、カウンターがちょっと難しいですよね。先行3回目の番というよりはまあ4回目なんだけど、はい、みたいな、まあ、ちょっとそこは、はい、表示上は3回、はい、すみません、取らせてみます。鉄の頭 EX も HP は220でしたが、さあオーガポン緑の面 EX がバトル場には来ています。まあ、相手が場にエネルギーを用意したり少しでも山札を引ける可能性から倒すと、はい、これで要は流れの中でサイド4枚取ってますからね、すごいで、はい、あとはバトル場が突破されちゃっても、はい、手痛い反撃ができる V スターがもう1匹いるぞという、はい、いや後ろに構えてるわけですからね。これを乗り越えるにはこういう時ってやっぱ相手のベンチポケモンを足止めしてベンチ攻撃をするとか、はい、そういうことじゃないとちょっと難しいんですよ。で一応武田選手のデッキは、まあ、鉄の頭 EX がツインショーテルというベンチ攻撃をできる技を持ってるんですけど、はい、果たして超エネルギーが入っているのかというところが、はい、まあ、構築次第にはなってきますので、はい、あとはもうどれだけ我々が予想しないギミックが飛び出すかというところなんですよね、はい、とか反撃ののろしを上げたい武田選手ですが、あとはエーススペックが、はい、例えばサバイブギプスとかの場合、はい、まあ、どれだけ大きいダメージでも一発アタッカーを耐えさせることができるので、はい、それでなんとかバンを作るということが、まあ、ギリギリあり得るかなという、そのエーススペックは何を入れているかまだ確認はできていませんが、うん、結構ね、はい、あのサバイブギプスをつけた怪しい部位で無双するみたいなこと、はい、逆にね、あの武田選手が使うようなデッキでは、はい、まあ、あることがあるので、はい、まあ、入ってってくれたらチャンスあるのかもしれませんね。さあ緑の前でバンが返った、サイド残り2枚手張りをしてここはとどめを刺していきました。サギ池サトシ選手見事これで4連勝達成です。いやーもう初手最初のターンから最高な形で場を整えて、はい、最後はオリジンディアルガブイスタータルブラストでした。まあやっぱ最初の番にいっぱい種ポケモン出せた時のオリジンディアルガブイスターは強い、はい、強かったですね。